せよ、桃子、遅刻しちゃうだろ。ずるいよ。トンネルの重い障害を持ちながら天真爛漫に生きる桃子、そして双子の兄リキ、二人の愛と成長を描く長編アニメーション映画。あいつをもう来させるな、バカがうつれ。バカって桃子のことか。いっぱい泣いていっぱい笑うのは生きている印なんだって。リュウジ、お願いだからリレーに出てくれないか。勝てば桃子が元気になるような気がするんだ。同じようにできなくても同じように感じることはできると思うの。点数がつけられないけど大事な勉強もあるんじゃないかと思うな。